はい、皆さんこんにちは。今回何に関して言及させていただきたいかというと、ですね、まあ、東京の帰国報告会っていうのは昨年ね、11月30日に、東京で開催させていただきました。その時に、質問いただいた件でね、川崎の登戸事件、殺傷事件で、通り魔殺傷事件で、犯人の顔として勝手にね、人のあれはブログで使われてて、ね、被害を被った名誉毀損罪っていうのを言ってたんだけど、それに関してどうなりましたかという質問をいただきました。これに関してまだ気になってる方もいらっしゃると思うので、今回ちょっとどういう思いになってるかっていうのをやらさせていただきたいと思います。で、これ最近見た方もいらっしゃると思うんですね。なので、一から説明させていただきます。昨年5月、これ皆さん覚えてると思うんだけど、川崎市、神奈川県川崎市登戸、これ自分学生の時登戸ね、宿河原とか生田なんか住んでたんで、その卒業し、大学卒業した後も、新宿とか、ね、池袋に働いた時も住んでたんでね、大体8年ぐらいはそこなんですね、血のりがあるわけです。で、その中でまあ語らさせていただいたんです。で、その中でね、病気を理由にね、人をね、そのような形で刺してしまってはダメだというふうに言って、それにね、対してよく思わなかったのかな、勝手にブログで自分のこの写真をね、岩崎隆一容疑者って52歳なんだけど、50歳で、とても俺は50代に見えません。で、その中でね、勝手に自分のこの顔写真を使われて、ブログで載せられて、これが犯人の顔写真ですなんていうふうに載せられました。これは何があるかっていうと、そのどの写真かっていうと、川崎の登戸事件に関して自分がね、動画で言及してたそのサムネイル写真を勝手に撮られて、ブログで載せてたわけです。で、それに対してね、名誉毀損罪、侮辱罪に当たります。これは、故意のある警察の方々にね、実際自分がいろいろね、聞いてね、メールで聞いて、その時海外にいました。海外にいたのは、そのどこにいたのかな、アルゼンチンにいたんです。そしてウルグアイにもいてね、アルゼンチン、ウルグアイで、それを知ってね、その国際電話でね、国際電話は相当かかりましたよ。5万円ぐらいかかったかな。これは警察関係と弁護士に電話してたんで、5万円は最低かかってるんです。だからこっちもすごく経費かかってるんですけど、その中でね、まず4名いたんです。4名、1名に関してはアルパカニュースということで、このアルパカね、アルパカってアルパカで、だから自分は最初言ったんです。丁重な謝罪があるならば許しますと言ったんです。丁重な謝罪が自分に直接あるのであれば許しますと言った。で、メールアドレスも記載しといたんです。そしたらね、そのアルパカニュースに関してはすぐに丁重な謝罪メールが来ました。で、これに関しては自分自身もね、そんなこと間違ってはあってもいけないことですよって厳しく言ったら、それでも謝ってきて、で、ので許しました。ね、許しました。で、あとの一人はね、メールが来たんだけど、だから自分がそれに対しておかしいんじゃないですかっていう、せめたら、逆切りをしてきたので、それに関してはこちらも許せないと思って刑事告訴をしようと思ってね、そしたら向こうから和解したいということで、示談ということでね、和解金20万円ですね、20万円、を振り込んでいただいてね、それで和解が成立しました。これは示談です。で、あとの二人はね、これ再三ね、何度も言ったにもかかわらず、メールアドレスも記載してるのもかかわらず、自分に直接謝罪をくださいと言ったにもかかわらずね、一切連絡ありませんでした。これは題名にも載せておきますけど、グーブログの緑川和州、上杉騎兵隊日記総務、なんとかっていうのです。で、上杉松下村塾ってそんなのあるのかっていう話なんだけど、なんで上杉と松下村塾を混ぜるのかって話なんだけど、で、その中でその彼、このグーブログ、そしてもう一つは FC2 ブログのポコポコちゃんのブログ、これはアドレスを、入れておきますのでご覧いただければと思うんだけど、その2人に関しては全くもって、こちらに謝罪のね、メールをいただきませんでした。なので刑事告訴をね、すでにさせていただいてます。被害届を受理して、ね、受理されてるんだけど、刑事告訴をさせていただきました。で、その中でね、まあ警察が捜査してるわけです。だから今ね、安心してるかと思うんだけど、捜査進んでますので、いわゆるその自分がその住んでるね、ところの警察から連絡行くと思います。これはまあ事情聴取してね、そのまま刑事告訴となるわけだけど、笑ってしまいますね。で、その中でね、
一つ気になったのがあります。これはいろんな人、この番組のね、登録者いろいろと、他にもいろんな人いてね、よく報告してるわけです。一つね、気になるのをね、報告いただきました。これは緑川和州、という人物、これ偽名ですよね。で、本名なの？本名だったら逆にこれはあのね、手間は取りませんけど、で、12月1日したら11月30日に東京で帰国報告会した次の日だよね。なんでなのかなって不思議に思うんだけど、まあそれはさておきね、何が書いてあったかっていうと、あのね、背景、過去にこのブログで川崎通り魔事件が発生した時、悪意ではなく、5人別別人写真掲載をしていましたと。5人別人写真掲載という言葉あるのかって話なんだけどね、まあ、いわゆる5人で間違えて別人の写真を掲載してしまったってことですね。で、関係者ならび当事者の方に心からお詫びします、本当にすいませんでした、ここに心から謝罪いたしますって言うんだけど、俺は直接自分に対してメールで謝罪をね、くださいと言ってるのに対して、誰もこのような形であの文章を載せるなんて言ってません直接メールをねって言ってメールアドレスを伝えてたんですから、それは全くできませんだからね。で、それに関して自分の名前を勝手に出して、当事者の大原さんという方は全く存じ上げず、じゃあ存じ上げずなら勝手に載せるんじゃないよって話なんですよね。で、先日ネット上の動画を拝見して誰なんだと首をひねりましたって、誰なんだって、お前が自分が悪いことをしてるの何を言ってるんだって話なんですよね。で、動画から画像をもらってきて、著作権侵害とは全く違いますって、いやいやそうでしょう、勝手にそれ使っていいのって話なんですよ、うん、で、この中で私自身も、騙されたんですって、自分のね、非をね、人のせいにするんじゃないって言いたくなるんだけど、事件当時にツイッター上で例の写真が記事の投稿欄のつなぎに上に貼ってありということで、かまされており、私はこの大原さんという方は全く存じ上げず、国際ジャーナリスト、旅行ジャーナリストとおっしゃるんですが、全く実績というか本とか電子書籍とか雑誌の記事とか何もなく分かりませんでしたって、いやいや、でこれ一つ気になるんだけどね、この山形県、緑川和州、作家って言ってるしね、なんか本出してるのって話なんだね。ジャーナリストって言ってるけど、フリージャーナリストって言ってるけど、俺はジャーナリストです。これは週刊誌各種ね、週刊新潮とか週刊プレイボーイとか週刊スパとかね、他にもいろんな週刊朝日とかいろんなところから受けてます。新聞紙も産経新聞、読売新聞、そして夕刊誌、スポーツ紙、媒体、いろんなところで意見協力してます。で、さらにはテレビに関しても全国放送のテレビ、ラジオに関しても全国放送、あとは共同通信、時事通信などのところにも意見協力もしてます。で、あとは自分が海外に行ってきた映像とかね、画像なんかも提供してます。これこそまさにジャーナリストなんだけど、この彼は何なのっていう話なんですよね。じゃあどこにそれをやってるのかって、人のことをそういうふうに今言ったんだけど、何を人のことを言う前に自分はどうなのってジャーナリストと名乗っちゃってるけどと思うんだけどね。だって人様の写真を勝手に、間違えてやって、で、それで、で、ブログなんか見てみると 人の写真をね、勝手に撮ってきて使ってるって、自分の写真じゃないじゃん、著作権違反でしょって話なんですよね。で、その中で嘘記事を書いてね、このような形で自分自身のこの写真を載せられてっていうのが、それがジャーナリストなのっていう感じなんですよね。自分自身は自慢じゃないけど、もともと大手の旅行会社働いてまして、で、旅行に関してはすごくプロです。そして国際ジャーナリスト、に関しては英語、海外留学、学士大学の時に、大学の時にね、留学して2年間英語学んでます。英語上級者です。その中で、海外赴任、大手の旅行会社働いてるね、海外赴任ということで3カ国にいました。長期留学がました4カ国です。で、さらに、93カ国の渡航歴入れます。実際、その中で数多く120カ国、数十万人の外国人と接してきました。そこからの素人ではありません。で、メディアからの仕事を受けている身に対して、それに対して俺に対してそういうふうに言ったら侮辱してるってことですよね。ということで、これに関してはまた別途でね、罪になるなって思いました。で、この中でね、認識が甘いと言われればその通り、いやその通りでしょう、認識が甘いでしょう、当たり前じゃんっていう話なんですよね。で、正直動画を拝見させていただいて、怖い人をいっぱい知ってるから金を払わなければ動いてもらおうと思ってるんで、誰も一言もそんなこと言ってません、一言も言ってません。悪いけどこれも虚偽罪、虚偽申告罪ってやつがあるんだけど、
これで今証拠を取らさせていただきますけど、こんなこと一言も言ってませんからね。これによって俺を貶めようとされてるってのは十分わかりますよね。だから、これに関してはまた別で、罪になりますからね。反省の色ないと思われてもしょうがないと思うんです。で、これをね、自宅に怖い人がいっぱい来ても自業自得なんて俺言ってませんよ。全く言ってませんね。で、まるで恐喝だなと動画も1日、前に初めて見ましたと驚きましたと言ってないよね。何を言ってるんだろうと思うんだけどね。で、悪いのはツイッターにその人の画像をアップしたじゃないですか。私も騙されたんですって。いやいやいや、そういうふうに間違えて載せたよ。あんたが悪いじゃんっていう話です。そして、謝罪をね、したら許すと言ってるのに、謝罪の一言のメールもないっていうのは反省の色がないってことなんですよ。ね。そういうことです。で、それで、もう削除し、謝罪文も掲載しましたと。で、それはだってグーのスタッフからね、この視聴者の方がグーに連絡して、それでそこから抗議されたからグーが結局その削除依頼をしたわけですよね。そういったところをね、言ってるのは自分から削除してないで何を言ってるのかなと思うんです。で、それにしても大河原さんって、それにしても大河原さんどうもすいませんでしたって文章おかしくないですか？もうちょっと国語を学んだ方がいいと思うんですよね。で、それに関してね、だからそれで全然知らない顔写真だったら犯人を知ってる人が画像をアップしたとばかり騙されていたんですって。私は悪意持って大原さんの画像を、動画から画像を盗んできたわけではありませんって。そんなことに関係ないんだよ。とりあえず自分のことを勝手に犯人の写真として載せたことに対して精神的に非常に苦痛を受けてるわけだって。これに関してどう責任を取るかって謝罪をするのが当然じゃないですか。それを何度もね、機会を与えてきたんです。で、それに対して結局全くもって謝罪をね、直接メールをし、こたかった事態が悪いんですね。で、そう。で、ここら辺ね、まあ読んでいくとね、私も騙されたんで、こればっかなんだよね。とにかく私も騙されたんです。で、こちらに何の利益もないじゃないですか。私も騙されたんです。で、私も騙されたんですっていう言葉を何回も繰り返しても大丈夫なんですかって話なんです。で、これで刑事訴訟とかね、民事訴訟とかは納得がいきませんって。いやいや、こっちは納得いきませんよ。だって、人の写真を勝手に載せられてブログで紹介して、これが犯人の写真だと載せられてっていうのは納得いきませんから。刑事告訴もすでにさせていただいてますから。民事に関しても、弁護士とは話はついてます。だから刑事で肩がついたら民事で、数百万、いや数千万円の賠償請求をしようと思ってます。これは、精神的な苦痛をね、非常に被ったということで、数百万から数千万円ということで、損害賠償請求をさせていただきたいと思ってます。で、すごいね、これまた同じことを書いてるんだけど、まあこれ、ブログの記事をちょっと貼り付けておくので、見てください。なんでこの同じこと何度も何度もってね、思うんだけどね。本当に大河原さんのことを全く知りませんでした。無視というか認識が甘いと言われても仕方がありません。もっと有名な方ならすぐに別人ならすぐに聞いても悪かったね。有名じゃなくてねって感じなんだけどね。で、ここに心から謝罪いたします。本当にすいませんでした。刑事訴訟や民事訴訟はどうか勘弁してくださいって。いや、刑事訴訟はすでに発しちゃってるからね。いや、それでも刑事告訴を取り下げてほしいというのであれば、直接謝罪のね、自分のところにメールを送れるのが普通じゃないですか。それができないというのは何ですかっていう話なんですよね。で、ツイッター上の画像を上げた犯人を先に裁いて、それでもというなら謝罪いたしますって意味がわからないよね。俺はあなたに対して謝罪を求めて、他の事務所は別途で求めてるだって、そのツイッター上に画像を上げた犯人とあなたとは関係ないじゃないですかってね、いうふうにね、思うんです。だから、和解もししたいのであればね、直接メールしてくださいという話なんです。刑事告訴はすでにさせていただいてます。警察の捜査も進んで、まあ時間はかかるんだけどね、捜査に関しては。だからなかなかもうちょっと時間かかるんだけど、必ず捜査行きますから、そこだけは確保してください。そして民事訴訟においても弁護士とはもうすでに話はついてるんだけど、数百万から数千万円のね、損害賠償請求をさせていただきますので、よろしくお願いいたします。で、とにかくね、なんで勝手にこの俺の名前をね、ここでまた載してるのって話なんですよね。で、謝罪のね、メールを自分直接にっていう風に言ってたのに、このような形で勝手に文章でね、ブログで載せて、俺知らないし、これ、って話なんですよ。で、全くもって許す方は自分ですから、全然許す気にならないですね。このね、こんなのでね。ということなんです。
人としてどうなのって話なんですよね。ジャーナリストと名乗っちゃってるみたいだけど、全くもってそういうメディアからの仕事を受けてないんだろうけど、で文章の書き方もうまくないですよね。で自分みたく海外とか行ってるわけじゃない、英語もできるわけじゃないですよねって思うんですけど、これにもってなんか自分をなんか侮辱されてるのがちょっと腹立ったんですけどね。ということで、これに関してはね、さらにこれ罪重くなります。正直な話ね、これは侮辱もさらに重ねてることも書かれてるし、虚偽罪だってこんなこと言ってないことを勝手に書かれてるし、どこに証拠はないですよ。だって言ってないもんこれで、これに関しては虚偽罪、虚偽申告罪としてもちょっとね、やっていこうと思ってます。これはね、反省がないと思われても仕方ないと思います。とにかくまあこういう件に関してはね、まああと2人ですけど、ポコポコちゃんのブログ、これ全く連絡ないですけどね、まあ、今捜査が進んでる段階ですけど、まあ後で泣きを見ないようにね、こちらも、刑事告訴だけじゃなくて民事でもやらさせていただきます。名義を仕立てて数百万から数千万ね、と思います。